けつがりだぜ。まぐれ勝ちはない。今回は10月16日から始まったルローに転身コラボから両親弥彦を紹介。1コスト牙で武力3知力3特技復活のスペックに味方の剣豪を参照する勢力不限定の目覚め契約で登場。さて苦手な敵に変身に挑戦してるものの開幕は本当にグダグダですね。未だに鉄砲隊だけは上達の兆しが見えません。とはいえ今回はせっかく勢力不限定の目覚めなどで趣旨を汲み取って剣心を参照して目覚めさせたいと思ってました。理由は一番そばで剣心の戦いを見てきたんだ。富陽沼根で剣心の流水線を使うシーンが好きだからですね。優勝戦もどきも得得できた弥彦には剣心を参照できる目覚め契約は合っていると感じます。作中では多くのキャラが弥彦の才覚を評価しており、幼いながら戦いの中での洞察力ひらめきに長けているので計略の知力依存が 0.8 と伸びしろが高いのもイメージに合っていると思います。5年後には東日本でも有数の腕前に成長し斎藤も戦力と認めていたことから特技覚醒が本作に存在していたらおそらく所持していたと思いますが、それがない中での落としどころとして良い感じのカードになったと感じます。メタ的な見方をしても作品スタート時点で主人公の剣心ら実力経験ともに極まっているため努力や成長といった少年漫画らしさを描く上で重要なキャラクターだったと思います。そんな剣心と別勢力に配置されたのは新アニメでパーソナルカラーがより顕著になったのに加えて出自が士族なので反し、バクスラは扱いな感じなんでしょうか。僕ってばダメな子気抜け。立ち難い時は引くな。しくじった食らえ。逃げ時を過ぎていた。力を貸すよ。3の肩待たせたでござる。流派発動3の肩食らえ。身を隠して近づく。戦うほどに強くなっていく。孫十坊の手腕を見せるぜ。どうした、こっちは遊び足りんぞ。まだ何も成し遂げてね。勝ちがたい時は引くな。強く食らえ。正面くそ踊れ。戦機解放。
け。流派発動。一の方。剣心。教養のあるなしでこれだけ差が開くのだ。身に染みたか。どうした、こっちは遊び足りんぞ。流派発動。見ろ方。ちなみに目覚め条件はいつも倒立力13以上を参照しての上昇値7以上、斬撃ができるようになり、突撃直後の斬撃は高いダメージ速度を出せる、一コスながらダブル編集アクションができることで流派の溜まりも少し良くなる。まだ何も成し遂げてね。勝ちがたい時は引くまで。戻れ。試合の最後は相手が最後まで戦ってる時はこちらも戦うようにしています。今回は2試合あるよ。上手ですね、ツルに注意。マイデッキ相手の時は開幕はしがらみ割りを優先しています。気象はしがらみを飛び越えることができますが、剣心は斬撃の代わりに気象する壁乱戦中には飛べません。なので対策、対処されることを見越してしがらみは割っておくに越したことはないと思います。しくじった。待たせたでござるな。斬撃をしてしまったので流水線を使うのをためらいました。密集していたので精略まで我慢しておけば飛翔で返せましたね。反省点。しくじった。本当に鉄砲隊を使うのが下手すぎる。流派発動。一の方。行くよ。発動。二の方。
難儀やな。流派発動。三の型。待たせたでござるな。剣士、俺も行くぜ。遊び足りんぞ。推薦天気解放。神谷合心流明神夜光、いざ尋常に勝負。この白ゲージ層をひっくり返すには缶を凪の効果終了まで生かす必要があります。これこそ達人ピンと言えるでしょう。どうした、こっちは遊び足りんぞ。ナギの効果が切れたので殺さずの誓いは忘却しました。アイヌの矢毒に解毒方法はない。神谷合心流明神夜光、なんともう一回目覚めできます。四季さんって偉大ですね。うわー、ゴールだ。一の方。難儀やな。しまった。いける。俺の剣術は十分通じる。
ご視聴ありがとうございました。